気持ち悪い。ああいうのだけど俺もでほら顔つけちょっと高くなってるから。ね顔が顔が違うね。あんまりじゃない。岩とかだ。すごい組み合わせるんだ。見える。あの辺が正面から。あ、見上げ飛び出る。飲み込むぞ。なかなか入らないや。まだあんのかね。今飲み込んだ。今飲み込んだ。あ、食べちゃった。それで飛ぶか。ちょっとごめんね。桜井さんごめんね。こうじゃないか。